おはようございます。今日は9月の27日ですね。もう残り最後ですね。27日。で、これ、年券僕持ってるんですけど、なんで今日遊漁券買ったかっていうと、桂川、もうどこ行っていいかわかんないんで、忍野に来ました。で、使うのが、朝なんでルードビヒ、一回流してみて、魚の反応を見て、虫系とかいろいろやってみようかなと思います。あと、新作のプロトのカラー、新しい新色で出そうと思っているカラーとかも使おうと思ってます。サオはアントマーチ。で、アンバサダーです。虫も一発出たら終わりだもんな。それがね、いつもと違すぎて、難しすぎて、でかくねあれ。あの魚、今跳ねたけど。おー。それも反応せんのか。うん。いいね。向こうで行こうか。ランディング惜しい。速やかに、水の中へ。速やかに、水の中へ。そうでしょ。よし。オッケー。まさかの墜落なんですけど、朝から。よかった、ウェーディングスタイルで。ちょっともう、写真撮る前に逃がしますわ。よかった、人いなくて。でもさ、ケツやばくないか？やべえな。ケツやべえな。ちょっとね、これは、素晴らしい落水を披露させていただきました。俺どこで落ちた？ここか。本当は、こうね、いつもだったらそっち行ったんですよ。俺そっちで落ちちゃって、何を思ったか。焦るがあまり。早く魚を水に入れなきゃっていう思いでね、いたんですよ。思ったら、いつもだと、こっち、ここだったんですよ。魚を水につけるべき場所って。そしたら、何を思ったのかいや、落ちるに決まってんじゃんってとこに行ったわけですよ。俺ね、これ多分携帯死んだと思うんだよな。アイコスも。アイコスは絶対死んでる。で、リールの中に水入っちゃって、全然飛ばなくなった。水出せばいいわけだけど。いや
今洗ったあんでだいぶ綺麗になりましたけど、最初めちゃくちゃ汚かった。もうつららの T シャツ泥だらけですから。これで歩いて帰りますからね。終わった。もう帰りてね。うわ、びっしょびしょだし。もう朝ごはん食いながら休憩しますわ。墜落事件から復活しました。死んだのはね、アイコスのこの本体。もう多分イカれてますね。で、あと、オソモアクションのバッテリーがいってます。バッテリー1個で済んでよかったですね。あとカメラと携帯は生きてます。ギリギリ水に浸からずに。まあ一眼レフが死ななかっただけまだ良かったです。あとリールとか竿も傷がなくてね、良かったですね。あと、太陽が出てきてくれたんで、どんどん乾いてくれると思います。逆にね、ウェットウェーダーのスタイルで良かったです。ウェーダー履いてたらもう絶対アウトだったんで。よかった。とりあえず、リールと竿が無事なら、もうあと何でもいい。移動してきました。ちょっとね、ヨハン 5SS の玉虫でちょっとやってみようかな。落水事件がなければもうちょっと早くここに来れたんだけど、まあしょうがないよね。おじいちゃんにプラカードももらえたし、カードが湿気ちゃったからっつって。ラッキー。これはもう一生使おう。ぶっ壊れるまで。3フリーズ。アクト3ですよ、アクト3。これもリミテッドカラーですね。本当はシームーンカラーでやりたいところなんですが、あげてしまったので、お店の人に。フィッシングショップ小野さんの、ガラスケースのところに飾っていただいてます。おっしゃ、うわ、バレた。やっちゃった、バレた。うわ、今のでかかったな。最悪。ちょうどそこだったね。やっぱいるよね。マジかよ、2回もバレた。今のブルックだったな。はい、桂川に戻ってきました。押野の日釣り券は持ってて、さっきまで言ってたんですけど、まあちょっとね、どっちもどっちだなって感じで、で、まあバラしちゃったんですよ、でっかいの2匹。で、まあちょっとね、まあこっち朝すっ飛ばして、押野方面に向かったんで、まあ帰り、まあ悪あがきになりますが、ちょっと桂川をやってみようかなと思います。もちろん、年券は背中にあるので、全然、釣りして OK です。じゃあちょっとやってみます。
お城の渓流で反応の良かった、この3フリーズカラー、ちょっとこれをやってみようかなと思ってます。はい。終わろうか。疲れてるし。はい。2021年の渓流は今日で終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。トラウタングラの皆様。そして、まあ、今日27日なんですが、あと2日あります。あと3日か。あります。が、おそらくね、状況変わらないし、人もね、おそらくかなり来ると思います。ので、まあ、状況は悪くなる方なんじゃないかなと思います。正直、消化不良ではあるんですが、ブラウントラウト、まあ、40センチ級と、レインボー、新色のね、アルミ赤金で取ることができましたので、まあ、それが唯一の救いかなと思います。あとは、ゴールドチャートのアルミモデルに関しては、トラウトを釣ることはできませんでしたが、まあこれから管理釣り場だったりとか、シーバス、根魚、等々、まあブラックバスもそうですね。いろいろまだ釣る魚種がありますので、まあそこら辺でどんどんテストしていこうかなと思います。で、虫系プラグとか、今回はほぼメインで使うことはなかったんですが、それでもね、使ったんですよ。様子を見るために。の割にかなり反応が悪い。うん。2年前と去年の映像を見てみてください。ポイント一緒です。明らかに釣れてる数も、魚の見えてる数も少ないです。そう感じるはずです。それぐらいね、やっぱ、人が入ってて、叩かれてて、まあ、放流もされてない。で、水は悪くないんですが、おそらく夏が暑かったっていう影響も相当あると思います。で、まあ釣りを1週間以上しましたが、虫がね、ハッチする数が凄まじく少ないです。うん。結構ね、リーディングしてるとね、リールに、カゲロウがパタって止まることとか多かったんですが、今回全然そんなことなかったです。もう、見た感じ相当少ない。一匹ずつ数えられるんじゃないかっていうぐらい少なかったです。うん。まあ、ただね、クオリティのいい魚、なんだかんだ言ってキャッチすることができたので、本当にね、良かったです。いい写真撮れましたね。ブラウン。最高の写真が撮れました。まあ、ただ、バラしちゃったやつの方が多いですね。3フリーズカラーとか、リミテッドカラーがあったんですが、それもね、さっきバラしてしまって2本。ブルックトラウトとレインボーのバカでかいやつ、バラしちゃいました。まあ、その映像もあるんですが、まあ、結構ね、いい魚は結果取れました。ので、まあ、また来年ですね、頑張りたいと思います。いい魚が取れるように、まあ、まだテスト品がいっぱいあるんで、それを使っていこうと思っています。